はい。杉崎さん。テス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 
テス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 。どこがいい？前も。はい、皆さんこんばんは。ミルカと申します。第2部です。先ほどのね聞いてくださった方も、初めての方も、よろしくお願いします。フォルクローレっていうね、南米の方の民族音楽をやってるバンドです。またおいおいいろいろグループとか曲の紹介、楽器の紹介していきますんで、まずは1曲目、フォルクローレの中で一番有名な曲「コンドルは飛んでいく」っていうサイモンとガーファンクルで有名な曲なんですけど、コンドルは飛んでいく、まずご挨拶代わりに行きます。
はい、ありがとうございました。エルコンドルパサ、コンドルは飛んでいくです。そうですね。次はマリポッサっていう曲なんですけど、これはねちょっと面白い楽器を使うんですね。マトラカという楽器です。ちょっとマトラカの説明を。このマトラカという楽器なんですけれども、どんな音が出るかっていうのはですね、この後の曲を聴いていただければと思います。で非常に100円ショップでも売っているような、仕組みのものなんですけども、今日はですね、その外側を覆っているもの、これなんだか分かりますか？アルマジロっていうですね、南米の生き物の剥製です。向こうではキルキンチャと言われてますけども、こうやって歩いてるやつですけども、今日はこの楽器を使ってお届けしたいと思います。はい、今のねマトラカという楽器を使うマリポーサ蝶々という曲ですね、聴いてください。はい、マリポーサっていう曲ですね。ちょっと私たちはフォルクローレっていうジャンルの音楽をやってるんですね。南米の民族音楽なんですけど、その中でもアンデス地方の
方ですね、山のこう比較的高地の方ですね、国でいうとボリビア、ペルーあたりですかね、その辺、あとアルゼンチンの一部とか、その辺のところの国の音楽です。でもその中でも随分音楽の曲調は違うんですね。フォルクローレの中では結構聞いたことあるよっていう曲が多くて、次の曲もそうです、ジョランド・セフェ泣きながらっていう曲なんですけど、日本ではランバダっていう結構セクシーな踊りで、有名だと思います。十数年ぐらい前に流行りましたね。ちょっとエロティックな感じの踊りで有名になりましたけど、実際には南米の方の民族音楽をベースに、フォルクローレをベースにした曲です。ボーカルの入る曲です。聴いてください。「
ジョアンドセフェ泣きながらです。はい、ここでちょっと毛色を変えて、今日はね、クリスマスイベントというかね、ファンナイトということで、ナイトライブなので、一曲ね、クリスマスソングをやってみたいなと思ってます。清この夜ですけど、ちょっとこのフォルクロールの楽器を使って、フォルクロール風に清この夜をちょっと演奏してみようと思います。聴いてください。ありがとうございました。はい、次吉野でしたね。じゃあ、フォルクローレの方の私たちのジャンルにちょっと戻りますけれども、はい、ここで第2弾の楽器紹介をいきたいと思いますんで、じゃあ弦楽器いきましょうか。じゃあ弦楽器お願いします。それではですね、この楽器から紹介します。ギターの赤ちゃんみたいな楽器なんですけれども、チャランノっていう名前の楽器です。シャラシャラ音がします。ここの裏側は今木でできているんですけども、昔はですね、さっき紹介したアルマジロの甲羅、これがここについていました。シャラシャラした綺麗な音がするチャランノでした。はい、私が手にしているのは、これはギターですね。見慣れない楽器がたくさんある中でですね、これは分かるよっていう人はたくさんいると思います。クラシックとかフォーク、いろんな楽器に音楽に使われている、普通のクラシックギターです。これはよろしくお願いします。
はい。じゃあ次の曲、ムナスカチャイっていう曲いきます。愛してるって言ったのかな。ちょっとね、静かな曲ですけども、静かな、じゃない、結構パワフルな曲ですね。静かな曲とパワフルな部分と織り交ぜた曲です。聴いてください。ムナスカチャイです。なかなかこう1曲やるとね結構息が切れる曲が多くてねあれなんですけれども、じゃあ楽器紹介ちょっと第2弾として演奏していきますか。主にメロディー作ってますケーナという楽器です。よく俳優の田中圭さんなんかよくついてる楽器ですね。ただ竹に
穴を開けて空気をちょっとU 字型に削ってるだけです。音はとても柔らかい音がしたり強い音が出たり、ものすごく表現力のある楽器です。はい、で今ブラスカチャイという曲で使いましたサンポーニャという楽器です。ただ単にいろんな長さの違う竹の先っぽが詰まった管をT を吹くように息を入れて鳴らす楽器です。サンポーニャというのはスペイン語で、現地ではシークとかアンタラとか言います。今こういうシークを吹く担当の人を我々の方ではシーク係と呼んでいます。お後がよろしいようです。違うね。はい。次はね、ワイヤイヤイっていう曲なんですけれども、ボリビアの方でカルカスっていうグループがあって、その曲なんですね。遠くボリビアに日本人でね、メンバーがボリビアの方に行って、そのカルカスっていうグループの中に一人日本人のメンバーがいるんですね。遠くボリビアで頑張ってるんですけれども、そのカルカスの曲からワイヤイヤイです。Con el viento, ay, ay, ay.
ワイアイアイっていう曲でした。この曲はね、南米の方ってスペインとかにねこう占領されて奴隷の文化があったんですね。で現地の人が奴隷になっちゃって、で言葉もスペイン語に強制的に変えられて、昔のケチア語とかアイマラ語とか現地の言葉は使えなくなって喋っちゃいけないってなって、その歌を歌詞が歌えないのでワイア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 イっていうハミングみたいなのに乗せて言葉を喋っちゃいけないので、その言葉で歌詞を歌うっていう結構物悲しい曲なんですね、実は。そんな曲です。次はね、じゃあ打って変わってちょっとね賑やかな曲なんですけど、「意味自体」っていう曲なんですけど、これグループは同じカルカスっていうグループの曲なんですね。ティンクっていうボリビアのティンクっていう喧嘩祭りなんですけど、そのティンクの喧嘩祭りのリズムで歌う曲なんですね。結構踊る曲なのでみんな前に出ますので、よかったら一緒に踊ってみてください。さあ皆さん体がね冷えてきましたから、一緒にね合わせてぜひ踊ってください。「
りがとうございました。ありがとうございます。イメージされている歌でした。はい。はい、ちょっとみんな年が年だもんで息が切れてまして体は温まりましたでしょうか。体は温まりますけど、はい、第2部これ最後の曲になりました。皆さん本当にこれよく知ってる曲じゃないかなと思います。今度は飛んでゆくに続いて有名な曲じゃないかと思います。花祭りっていう曲なんですね。これ結構年配の方はよく知ってるんですよ。僕らより上とか結構知ってる方が、多いななんて思ってますけど、いや消えた、もうちょっと笛吹きが息が消えてるので、もうちょっと大丈夫かな、大丈夫、大丈夫だそうです。じゃあに入ってて大丈夫かなそうですね、最後かいいかな。じゃあ最後そのままいきますね。じゃあ花祭りです。ぜひね最後の曲なんで手拍子をいただけるといいなと思います。ノリのいい曲なんでね。ちょっと早いよ。もうちょっとゆっくりです。もうちょっとゆっくりでいきます。